はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回は久々の白洲高校ですね、野手でやっていきます。前回ガチャでね手に入れました二刀流のルナちゃんを、使ってやっていきたいと思います。守備位置がね投手に、なってまして、さらに得意練習で筋力が、ある関係から、永久期間として、使用できる形となってます。で今回永久期間は、他に鳴海と、大谷くん全部で3人ですね。で彼女キャラも前回手に入れた凪ちゃんを、早速使っていって、残りの2人はね、なるべく基礎能力が低くてかつ、イベントとかが優秀な、キャラを選んできてます。で、シラスなんでねあんまり意味ないんですけど、一応野手のコツを見ていきますと、アベレージヒッターとハイボールヒッターと打球伸びが、追加されています。通常のルナちゃんは野手能力にはこの3つの能力はなくて、ムード丸は確か持ってたよね。なんか毎回勝負するときなんかムード丸がついてた気がするんで、開骨要因としては、やっぱり打球伸びが結構いいかなというところですね。結構打球伸びを持ってるキャラがね増えてはきたんですけれども、それでもね結構ローリング打法を取りに行こうとすると重いんで、それはいい感じかな。とりあえずこれでやっていきましょう。最初のシラスなんで、もうルナちゃんの評価とかね気にする必要ないからね。なんか癖で美味しそう、あルナちゃん評価上げとこうみたいな。で、なぎちゃんも登場したので、なぎちゃんが来たらなぎちゃんを追っていきましょう。いないね。これ、すげえルナちゃんと練習しそう。あと、ルナちゃん、ちなみに二刀流バージョン初めて使うんで、ちょっとイベントが来たら少し見ていきましょう。自己紹介とかは一緒なのかな？青骨ですね。ルナちゃん、早速機能してるね。潰せるものはいいや。12月くらいまではちょっともったいないけど、潰さないでおきましょう。ダイヤとかね来ちゃったね。で永久期間に関してはちょっと取れるポイントは少なめになってます。だから永久期間をね全員揃えるっていうのもねあんまり良くないとは思うんですよね。自己紹介は一緒だね。ホムラちゃんにすら勝てない、悲しいな。あナギちゃんいる、やっとこう。追加は発生しなかったか。小村ちゃんもね、妄想があるけど、ほっとこう。青骨があるんで、ちょっと青骨優先で、なるみはもう乗ったか。一応、ルナちゃんにしとく。まあ、どっちでもいいんだけどさ。あ、しまった。なるみの方が経験点高いんだ。なるみは経験タンクついてたよね。これは完全に久々でミスったな。結局来たし。で、初めの方に来たんで、おかずでいいやつになりましょう。いや、これもね、いいイベントだよね。なんか出てきたけど。15分で中断されんの？これすげえたまに出る。ここは永久期間でいきますと。ルナちゃん結構機能してるね。別にコツアップとかはついてないよね。さてここもこれは普通にヤギウちゃんだね。2%大丈夫でしょう。2%は初級、この子いいの掴んだな。骸骨をね掴みたいよね。そういいよね本当に。なぎちゃんはねこのイベントがいい。北風と太陽は別に変わんないかな。で評価下げちゃってもいいけど、結構やっぱ精神使うんだよね。精神は貯めておきましょう。うわなんかさ、イベント経験点がついてないからさ、なんかえみたいな感じはする。なるみの 17% かだったらちょっと一回メンタルしよう。2桁はね怖いんだよね、どうしても。ここもセンス丸を取りに行くまでもなく普通に行きましょう。もうセンス丸とかもう都市伝説だからね。26か、これは上げてっていいかな。よし、いや30にしとこう。なんとなく、まだいいや。ちょっと全体的に経験点不足だかな。おお、趣味職人いいね。これはルナちゃん働くね。君は一体何なんだ。
ムード2になったのはさすがに掴んでおくか。てかあれだ、ナギちゃんが全然上がってねえわ。これは乗ったら妄想案件かな。もう一回くらい上げないとダメかな。もう勝ち優先。これ何、ちょ待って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 、5億はあ、ははあ、二刀流の高め合い。ここら辺は一緒だね。え、出すの。え、ちょっと待って、これあ、え、これ金徳だから、そういえばさ、あれだよね、切るとか切らないとかっていう話になってくるよね。ちょっとわかんないから調べます。なるほど。っていうかさ、これよく見たらさ、下の何これ銭湯だって何。まあ上で続いていくみたいですね。まあそれなんかよく見りゃそうだろっていう感じだけど、トータそれぞれ 2.5 億分。二刀流流行ってるからね今、やっぱり大谷くんの効果で。なるほど。あ、そうそう、で今ちょっとね見たらね、投手でもね敏将ポイントが手に入るみたいですね。なぎちゃんちょっとこれ最優先、今のところ最優先だな。乗せて妄想を発動させよう。さて試合ですね。まあヤギュちゃんもね、失敗するときは失敗するからね、金徳も。まあ、今回はシラスだからあんまりあれだけど、ハイボールヒッターのルナちゃんとはちょっと勝ち合うね、ローボールヒッターは。小村ちゃんのバイト結構早いね。まあ、ここでね体当たりを潰せるのもかなりでかいかな。ちょっと見ていきますか。内野安打はいいでしょう。初球もまあそれなりにはヘッスラ潰して体当たり。ムード守備職人ブロック、ゲッツ気分屋はさすがにいつも、あと盗塁アシストか。このくらい、もう一個くらいなんかあった気がするけど、あっ気打ちか。ここら辺でいいかな。お、これはダブルタックだね。結構でかいな。技術をねこの2人からちょっと稼ぎ出さなきゃいけないんで。でこれはなんだっけ、ヤギちゃん久々だな。ちょっと回復系があったと思うんだけど、ヤギウちゃん、ヤギウちゃんの通常イベント回復したい。とにかく今はみんな、あ、手伝おうかでモテモテになるけど、それは今回必要ないで、走塁も別に必要ないんで、一番上が無難かな。あー乗ってない乗ってない、もう一回これで大丈夫でしょう。やっぱりモテモテになればよかったかな。あのシラスだからね大丈夫かなってちょっと思ってるんですよ。一応乗ったは乗った。並びかいいね。あー結構経験点稼げた。よくわかんない今いくつくらい稼げた。まあ見りゃいいんだけどさ、見れない悲しい。あ、ローボールヒッター取った。17、17なんで34入りますね。あ、そっか、なるみもあれか、不確定か。なんか走ってる二刀流の練習、走り込み、うん、まあやっぱ足腰、下半身が大事みたいですからね。二刀流を目指したところで厳しさ大して違わないってお、最大値が上がるんだ。ほうほうほう、なるほどなるほど。大谷君がいいか、ちょっとメンタルで回復したいよね、ここは。ちょっと待って、遅いとこんなに遅いんだ。タイエース、おー、でかい。
割と体力最大値が上がっていくな。掃除しよう。チームプレイ、メンタル C61 はちょっときつい。あーちょっと待って、ナヒちゃんさ、練習に来なくていいんだけど。練習に来ないで妄想したい。アベレージヒッター。2週間も小村ちゃんのバイトが終わったね。1ヶ月くらいバイトしたの。ルナ、ルナ、小村ちゃん足はちょっと早い。ミートが上げられるね。いくつだっけ、52か。それなりだな。結構使い切らないといけないんじゃない。よしで、シラスはちょっとね、本当に潰し忘れるから。アベレージしたらいいや。初球取ろう。逆境50つかのか。いや取ろう。ローボールヒッター最後もらえるんだよね。タイエス、うん、こんなもんだ。チャンスはもうちょっときついな。2で潰すのは無理っぽい。バント、これはナギちゃん、ナギちゃん来ない。大谷お前はもうどうでもいい。45、10、いけそうだな。結構ギリギリだけど。よし、あれさっき何取ったっけ。まあいいや。上り上司、おーいいね。骸骨をどんどん掴んでくね。成功してもらいたいね。そうすると最後来い。全然来なかったよ。おいここかい。もういいや。ちょっとお正月、お正月は一緒に過ごそう。フィッシュ、フィッシュじゃねえよ。一周遅いんだよ。いけるよね。打て、オッケー。一人だ悲しい。もういいや。やっぱモテモテ取っとけよかった。さてここはちょっと、ここはちょっとって感じだね。まあ、体力余ってるけどデートしときますか。こういう時に消化していきましょう。これのさ、成功失敗のさ判定が分かんないんだけど。あ、なんかべちゃってなったらダメなの。大谷くん切磋琢磨かな。精神ポイント使うからね。ここはメンタル練習しながらいきますか。上り上司、うん、まあいいや。掴み忘れたけど精神をだいぶ節約できると考えれば。でさらに大谷くん、これは4になってるものは使うのか。バントってさ、バント職人とかどうなの。まあいいや、ちょっと一応取っとこう。ローボールヒッターね、取っちゃってもいい気がするんだけどな。上り調子を取っておいて、それとも65か。あと大谷くん、通常の大谷くんって筋力ボーナスだよね確か。固め打ち、あとで小村ちゃんがくれるからな。そしたら固め打ちは掴んじゃおう。え、これどっちだっけ。こっち、体力を減らしたくない。お、 C になった。よし、ここでの回復は結構いいな。無難に行こう。おー、これってどっちになるの。経験点の高い方、小村ちゃん、それとも小村ちゃんだね。ラッキーボーイ、パッチーンといけ、パッチーンと。おー、いった。
俺のやる気は上がらない。チームメイトのやる気は上がるけど、俺のやる気が上がらない。俺はチームメイトじゃないのか。よし、なんとか耐えた。これってさ、マグロくんとかって強くなってんの？あ、チームの評価が上がれば強くなるのかな。てか、俺のやる気を上げてほしいんだけど。あ、待った。キャッチボールしてて、コントロールがまだまだ。あー、これはね、上みたいっすね。二刀流に挑む。しまった。完全な嫉妬。え、これさ、確定とかある？おお、一応ちょっと失敗したっぽいけど、1ではつかめますね。どうしようかな。ちょ、やる気上げてもらおうかな。よし、とりあえず1段階上げてくれた。これもゲームアッツ。なんだよ。デートの内容がちょっとよろしくないね。よし、固め打ちをもらったんで、じゃあ固め打ちは取っちゃいましょう。3と、ここダブルタックか。結構でかいね。やっぱりナルミは強いよね。コツも大事だけど、ちょっとここはダブルタックにしよう。経験点を取る。これはどうなるんだっけ。まあ、ポイントか。ここも特にって感じだな。ちょっとデートしよう。成功失敗ないよね、多分。赤か。どうなってる。お、これはこれは普通にあげるでしょう。勝った。ほいっと。対左。お、2人いる。あー、なぎちゃん5つ。小村ちゃんか。まあなるみだしね。まあいや、いいでしょう。ラッキーボーイ、ラッキーボーイはもうもらおう。精神を使う系はね、ちょっと4まで上げたい。スキラー。あー、これはもう取っちゃっていいのか。でローボルヒターはまあ最後にくれるといえば最後にくれるから残しておこう。上り竜取れるときに取るか。窮地か。55使うのね。さて、肩。お、いいね。なるみとなんかヤギュちゃんよく一緒にいるな、こいつら。怪しい。なるみ、俺はお前を許さん。あーっと、一応今回あのお守りを持ってきてないんで、何を持ってきたかっていうと、そ、病気治すやつで、病気系のイベントが終わったんで、体力が減ったら使いましょう。ここかな。このイベントもいいよね、体力が回復するから。足か、筋力か。ナルミがいるな。いやー、でもどうしようかな。いや、こっちにしよう。印象足りなくなりそうだな。あと総力を上げてないからね。青がある。あー、ここ結構おいしいな。大谷かー。ちょっと一回ホームラちゃんあげちゃおっか。ナギちゃんがいることだし。あ、本当はね、ちょっと能力が上がっちゃうから取っときたいっていうのはあるんだけど、窮地掴んだね。骸骨をすげえ掴むな。デートの内容は失敗してるけど。おお、勝った。
やる気も上がるんだ。よし、ここは大谷くん。ちょっと待ってね、窮地はもう2で全然いいんで取っとくでしょ。あと残ってるのは特にないかな。よし、大谷君。3人いるとね、さすがにだいぶ永久期間的なものが発動しやすい。ちょっとここはデート。ここも別に成功失敗はないか。あ、そっか、体力は回復しないんだっけ。マグロフォローでいいんだっけ。よし、体力アップ。ダンジョン。お、体力が減っていく。まあ、ここは死んじゃうんでお出かけするんですけど、少し能力を揃えていきますか。一旦 D に合わせよう。うわ、敏捷とか全然足りない。ちょっと待って、ある程度でも取っとかないとね。いやー、ちょっと偏ってんな。ほいっと。でお出かけデートで4回目なんで、インコースが取れるかどうか。成功しろよ。ゲーひどいこいつダメだな。野球としてはいいかもしんないけど、人間として女の子の扱いが終わってるな。試合は全部勝ったね。よし、チームランク上昇。あ、これもあれだよね、ナギちゃんが出てくれるやつだよね、入れてると。あ、上り調子くれたのか、忘れてた。あとパワーヒッターくれるイベントもあったよね、ドラム缶釣るやつ。まあ、絶対ってわけじゃないんだけど。あ、これマンボウだったなんかそういうところ失敗するよなこいつ。まあ、大谷君のやつは別に失敗とかないんで。あ、メンタル。うわー、メンタルをやる。あれあるか。パワーヒッター掴んでないからな。ヤギュちゃん普通に行くか。今回普通にレベル1でいいからコツを取ろう。パワーヒッター。うん、ナギちゃんはもう上がったね。で、何もないんで、ここはデートを完全消化しましょう。これでヒートアップで、青コツもあることだし、筋力が結構きてるかな。A まで持っていくのはきついか。パワーヒッターがね結構使うからね。131-1だと対左は4で潰すか。じゃあ残ってるのが切磋琢磨だよね。これちょっと重いんだよねやっぱり精神的に。ヒートアップは取っちゃおう。で赤くなってるんで肩 C。 肩 C、 C のしかも65だからな。ね、B まで上げちゃおうか。肩は B でいきましょう。まあ、外野だからね、まんべんなく上げて問題はなし。チャンスは4か。これで赤いメンタル。ヤギュちゃんかどうしようかな。敏捷が全然足りてないんだよね。61までか。いや、ちょっと普通にいこう。ここもヤギウちゃんコツをもらいましょう。パーヒタ、オッケー。でタック、そうだね、敏捷欲しいんでちょっと練習をしますと。で筋力、ルナちゃんか。まあ、
確かに卓球のパーセンテージが高いんでね、それなりにはもらえるけど、どうするこれ、妄想する、これ何あげるんだ、あ、ちょっとミートあげるか、 C でパワーヒッター、いやー3は欲しいな、ちょっと妄想しようこれ、やることないんで、あのチームメイト能力を上げたいんですよね。最後に金徳もらいたいのと、あとポイントも普通に欲しい。ちなみに筋力 A だとさ、あれだよね、広角砲とかじゃなかったっけ、広角砲とか広角打法ないから取れないんだけど、そうか、ここから試合が多くなるからまだもうちょっと伸ばせそうか、筋力大谷くん、まあ欲しいは欲しい、妄想で回復していこうかな、こっから総合力 B か、総合力 A になればいいんだっけ、あと自分が強くなると確か上がるよね、この編成だと試合経験点ボーナス誰だ、大谷くんか、あ、ここあれだな、ルナちゃんか、どうしようかな、け、ここやりたい、やる気効果のホムラちゃんも加わってるから技術は稼げるな、 24%、 ちょっとこれ飲んでどうだ、あ、いけそうだな、これはいけんな、やろう、ナルミとさ野球ちゃんマジで一緒にいるんだけど、なんなのこの2人、そう、あとね、その各高校の教科も決まりましたからね、教科祭り的なやつ、秀英高校ねちょっとやりたいんだよね、さてもう体力がないんで、メンタルに青が来ない限りはどうかな、総合力 A 行くかな、これちょっと守備上げよう、足は捨ててもいいかな、最悪、これさ精神 D まで持っていくとだいぶなくなるな、妄想しよう、一回妄想しよう、パワーヒッターどうする、取るか、308あるね、取ろう、やっぱり爆速に対抗するにはパワーヒッターが必要だ、まあパワーヒッターを取っただけあって結構打てたな、あとは1回上がってくれればいいんだけど、 D51 これ上げよう、体力回復してくれるからね、それがね本当にでかい、本塁生還、敏捷を使うやつだね、またまだ総合力は B か、守備か総力が A にならないといけないのか、ならないね、あれが低いからかな、補給が低いからかな、ちょっと補給上げてみる、これ試合経験点が手に入ってるから、いやこの 29% は無理だな、補給を D にしよう、まあ能力値的にも D はあった方がいいからね、ならない、まあいっか、妄想しよう、
ゃ。何かあった、なんか補給上がったとか書いてなかった。 A になった。内部的な感じなのか。だってさっきも走塁と守備 B だったもんね。まあ、これで最後体力回復するよね、試合が終われば。で体力もなんかちょっと微妙だから、回復して経験点もらって練習してちょうどいい感じか。たまによくある球界の炎上みたいな。よし。まあ体力は余裕だったか。じゃあ最後青骨が来てるんで、これは青骨でいいかな。なんか骨取ろう。お、連打。珍しいわ珍しい。じゃあちょっとあー、チャンスは1段階取っておいて、アベレージヒッターか。まあ技術あるといえばあるんで取っておく。パワーが意外にあるね。低球質だはまだ取っておくでしょ。連打も抑えて、いや精神が足りて、切磋琢磨か。ちょっとまずは、いやもう競争心を掴んでおこう。そこからこの2つは置いておこう。でそうすると総力じゃあ最低の C にしておくでしょ。パワーは A にしておくでしょ。もう精神使うからミートは上げられない。肩だな。じゃあこれだと試合経験点とエピローグポイントで揃えていきますか。なんかめちゃくちゃ大炎上したな。俺のバッティングもしょぼかったけど、ま、ここはねドラフト1位は硬いんで。あ、そうそうそう、二刀流なぎちゃんはねエピログがねあるらしいです。お前じゃない。小村ちゃん失礼だな。でもお前じゃないとか言っちゃった。優秀キャラだから入れたのに。てかエピログの嵐だな。こいつ全然くんないからね。あ、そうか、大谷君もいるのか。ちょっとずつ稼いでいこう。エピローグ変わらないか。どんくらいくれんの。あー、敏捷結構くれるね。打開くれるんだ、珍しい。そうすると160、170くらいくれる、全部で。悪くないね、全然悪くない。敏捷70くれるな、しかもでかいし。広角砲、あ、代打の神様とかあったよね。ミートが広角砲で打撃が代打の神様、そんな感じ。まあ、経験点は8000超えて、広角砲とか重いよな。せっかく取ったからな。超重て、マジ重て。243243とかやっとろ。せっかくだ、これせっかく。規約ヘッドはまあ軽いでしょ。で低球も取って足りるでしょう。切磋琢磨、よし。で敏捷があるね。せっかくもらったんだから、じゃあ上げときますか。 B、 あとこれ。じゃあ本塁生還とかそこら辺のものも取りに行く。なんだっけ、本塁生還ラッキーセブン。打開もせっかくだからもらっとこう。でかく乱、かく乱取ると精神だけ異常に余るのか。それを考えるとちょっと補給をじゃあ C にしておく。基礎能力も上げたい派だからね俺は。あ、盗塁届く。じゃあよし、これでいい感じで使い切った。うん、じゃあミート上げて、肩上げて、おお、いいね。
はい、ということで、まあ、二刀流ルナちゃんを今回はシラスのね永久機関として、使ってみました。結構コツとしては、まあ、機能してくれた感じかな。で、エピローグポイントもね予想してたより、だいぶ高かったので、まあ、なかなかいいとは思いますけど、なんかめちゃくちゃいいかって言われるとどうだろうね。タックは確かにパーセンテージ高くてやる気効果アップはついているんだけど、なんかこうあと一歩あと一歩なんかっていう感触ですね俺の中では。まあ、そんな感じでね、久々に、シラスをやってみましたけれども、まあ、やっぱりねシラス自体、コツも大量に、掴めるんで強い選手はやっぱり作れる高校だと思います。まあ、そんな感じでね、じゃあ今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。